It's my life.若松啓太さん、はい、ライブお疲れ様でした。お疲れ様でした。さあ、ありがとう、テンション上げてくれて。さっき撮ったの撮れなかったから。初めてです。いやいや、もう君が崩れてるから今日はこの中華風あんかけと、韓国の餃子のマントゥー、中に春雨とちょっとお豆腐が入ってるやつ。はいはい、再びすいません、久しぶりに。でも黄身をね崩したバージョン今から初めて食べる。そうそうそう、黄身崩したバージョンね。はいはい、いただきます。はーい、どうかね。なんかまろやか。まろやか。当たり前。それ当たり前だね。当たり前だね。あんかけ自体が当たり前だね。辛い感じじゃなくて、こうご飯に合うちょっと甘みのある感じとか。ついついうちのもん全部辛いと思って身構えたでしょ。身構えたでしょ、久しぶりに帰ってきたら。でも美味しい。なんか中華だけどちょっと優しい味みたいな感じで。そう、店主が優しいからね。で、久しぶりに、今日舞台が終わって出演しましたけど、どうでした？そうですね、舞台もさることながら今日たくさんの方がいらしてくださって。そうだね、皆さん来ていただいてね。店員さん的業務ご注文をそうそう、店員さん的業務するのでパニックを起こしそうになりました。でもいいじゃん、歌でパニックを起こさなければ。そうですね。なんで店員さん業務でパニックを起こすの？なんかそこ次から次へとこう聞いて。あなた聞いて言うだけじゃない。俺全部作ってるんですけど、私。それは本当にそうですね。そう、僕たちの、僕のまかないまで作ってくださってありがとうございます。相沢さん最高。本当にこんなにリアリティのない俳優は久しぶり。